こんにちは、if you does。今日はいつもと少し違い雰囲気を変えて特別な晩ご飯をお届けします。実は最初、会社の日本人がမြန်မာに来たので、私に日本のお土産をくださったんです。それがじゃじゃん、日本のユニクロのお洋服です。日本の皆さんにとってはユニクロの服はとても身近で毎日着る定番のブランドですね。でも実はမြန်မာでユニクロのイメージは散々違うんです。というともမြန်မာではまだユニクロの店舗はありません。だから私たちにとっては海外に行かないと買えないともがよくておしゃれな慣れなブランドというイメージなんです。タイでも観光地の他からとても参考なお洋服なので仕上げてもらえるんで本当に嬉しいサプライズです。今回は日本の皆さんが私のために本気で選んだ2セットのユニクロコーディネートを実際に着てみたいと思います。それじゃあ Let's go! はい、まず1つ目のコーディネートはこちらです。皆さん、わー、すごく大人っぽくて素敵なじゃないですか？これは深みのある素敵な紫色のエスクロングワイビスです。ウエストに細めのベルトを合わせてシルエットがすっきり見えるようにコーディネートしていただきます。この生地は体に素敵にフォトするのにすごくさらっとしていて着心地良いです。မြန်မာは何ちゅう暑いですか？これなら涼しくでもちゃんと感を出せますね。これはね、မြန်မာの高級なレストランやホテルに来ているくらい上品で高級感があります。これを着ているだけで、それどこの服？すごくおしゃれですねって絶対に聞かれると思います。じゃじゃん。続いて2つ目はこちらです。これもユニクロの洋服です。1着とことはガラリと変わって日本の関西のすごく可愛いスタイルです。ダイグラのユニクロと一緒にベジュのミニプリスカートを合わせています。さらに足元には白のビゾンバックスとズルを合わせて今日の可愛い女性の感で凝っているスタイルにしてみました。ユニクロってシンプルなイメージがありますけれど、こんなにポップで可愛いコーディネートも使えるんです。မြန်မာの女の子たちもイメージのトレンドファッションが大好きなので、組み合わせが絶対にမြန်မာに人気があります。少し安くて友達と一緒にお遊びに行くのにぴったりです。日本のユニクロ2個でいかがでしたか？1着目は大人の女性らしいエレガントなワンピース。2着目は日本の革シャン文化っぽくて可愛いトレンドコーディ。こちらも全然違う魅力があって本当に大満足です。မြန်မာにはユニクロのお店がないからこそで日本のクオリティが高くておしゃれな洋服をかけていただけて本当に嬉しいです。一生懸命選んで持ってくださって本当にありがとうございました。日本の皆さんは大人っぽいワンピースとヤンキーのミニスカコーディどちらが私と似合っていると思いますか？ぜひコメントに教えてくださいね。皆さん
今日の動画は良いと思ったならチャンネル登録といいねよろしくお願いいたします皆さんじゃあ最後まで見てくれてありがとうございましたじゃあ皆さんそれでまた次回の動画で会いましょうバイバイありがとうございますバイバイ